さて、戦場にくすぶる火種どもを消しに行こう。さて、この地に手頃なるものはいようか。いいよ。天家は家督や曹操との関係で揉めている。未完の刑を用いれば何かせるなど容易。世俗のさじに惑うなど愚かなり。我らの奇跡にて導いてくれよ。退却だ。武将が兵を出してくれれば。覚悟しやがれ。ひとひねりにしてやるぜ。いいよ。同盟しているとは。曹操は袁紹の金敵。曹操に家中の栗を拾わせたいらしい。もはやこれまで。袁紹、奴の兵を出しさえすれば。やはり袁紹は動かぬ。この機に曹操を疲弊させる腹。聞けば貴殿らは後継者から外されたとか。だが後継の袁紹とて何の手柄もないよ。ならば今こそ運命を覆す時。活躍次第では王家の座を奪えましょう。ダメことを申すな。そもそも父の言葉に背くことなど感じ召さるな。我らで曹操を討つだけです。返事を取る。我らから話を通します。うまく父を取りなしてくる。袁紹殿の動きが不穏だね。俺が直接行って釘を刺しておく。悪が重く。急ぎ奴を止めよ。袁紹と接触されては我が策に支障が出る。袁家ってな、すげえ名族なんだろ。味方にすれお宝くれるかもしれねえな。沈め。やるじゃねえか。沈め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 。私の知略に勝てんと思いか。兵に動かれては都合が悪い。ここで排除させてもらうぞ。そう、やはり官兵殿が動いていたか。やすやすと策をなされては俺の危険にかかる。さて、ここに偽の書簡がある。代わりにこれを袁紹に送り届ける。覚悟しやがれ。ひとひねりにしてやるぜ。置いておけ。次は容赦しねえぞ。ふいよ。
逃がさぬぞ。しまった、どなたか援軍を。面目次第もございませぬ。さすがのお働き。これまでか。天将さえ兵を出してくれれば。何？曹操からの書簡だぞ。仕方ない、読んでやるとしよう。なんだこれは。私を分析するだと。おのれ曹操め、うわ暇よ。炎症の頭に血が昇っている今が好機だ。炎炭を曹操軍に向けて放て。この戦で俺は炎家の後継者となる。父よ、我が勇士しかとご覧あれ。消し去ろう。なく後継から外した息子を捨て駒に攻め来るか。よかろう。炎症、貴様との命もここまでだ。炎症殿、曹操はあなたを裏切りましたぞ。この上は我らと共に戦いませぬか。それが上策のようだな。この炎星、お前たちに力を貸してやろう。うまくいっているようじゃな。勘弁とやら、人の子ながら盛しいこと。派手に喧嘩してるね。俺も混ぜてもらおうか。炎章様に五右衛門様もいてはりますよ。ほなら、うちも一緒に回せてもらおう。ほう、新たに迷い込んだ者がおるね。あの者らも引き入れられぬか見定めてまいれ。五右衛門様に会えるやなんて。さあさあ、一緒にもうとくれやす。来てる、はぐれた。あって、舞うたびに傘かかってんですから。あやかしに頼むか。遊んでやろう。もう得意。遊んでやる。必要買ってこよう。遊んでやる。おい刑事、天下の貴族が相手になら、この技と腕っぷし、ドロージロー。天下の貴族とは大きく出たね。俺の歌舞伎者が受けて立つぜ。ここは引く。山の姫、広がる絶望。これぞまさに混沌よ。いい喧嘩だったぜ。面目次第もございませぬ。皆の者、ようやってくれた。仲間とは存外に良いものじゃのう。もう終わりか、つまらんな。狐の姉ちゃん、お望み。予想以上。